はい、こんにちは。ブラックスクワットプレイしてきます。今日はね、アップデートがあってね、M40A5 と MP5K クルツが実装されたんで、MP5 を早速買っていきます。MP5 といえばね、9mm の弾を打ち出す精密射撃のできるサブマシンガンとして有名なんですが、ブラックスクワットではなぜかサブ武器に分類されてます。これちょっとね、嫌な予感がするんだけどね、まあ、早速使っていきましょう。さあ来ました。MP5 使ってドッグナイトでチームデスマッチ。ちょっとね、あれから使ってみたんだけどね、厳しい。やっぱサブ武器 MP5 だけで戦うのはきついんで、まあメイン武器はね、MP5 クルツにして、サブ武器を MPX にします。そんな感じでプレイしていきます。チームデスマッチ。150キル。まあ、MP5 って言ったらね、狙撃できるほど精度が高いっていうことでね、有名だと思うんですけど、まあね、ブラックスクワットゲームなんで、どういう風な挙動するのか楽しみではありますね。さあ来た。MP5 持ち替えて、おっと、ストックが短い。もう赤点がたくさん見えるぞ。さあ、結構ばらける。うん。やっぱきついね。なんかそんなにね、ぶっちゃけそんなに強くないんだよね。ハンドガン、なんか精度が悪い。精度がものすごく悪い。なんかグロックを頭に向かって連射する方がまだ全然強いかもしれないな、これ。ちょっと微妙かな。まあ、スコーピオンと比べたことがないんで、どっちが強いかって一概には言えないんだけど。さあ、このマップ。このマップね、難しいんだよね。もう僕の中ではあまり好きじゃないマップの一つであるんだけど。うわ、やられた。持ち帰ればよかった。さあ、クルツ。まあ、サブマシンガンなんでね。まあ、運用方法は MP7 と同じく、腹打ったりね、して、機動性を活かした攻撃がメインとなりますが。おっと、弾が切れた。弾が少ないんだよね。なんかこれ、このサブマシンが確か15発なんだよ。きついね。弾切れまで撃っても倒しきれないことが、たまたまっておかしいか。時々ある。あと精度がやっぱ悪いね。かなり精度が悪いんで、威力も低いし、精度も悪いしでね、本当に近距離のサブ武器ですね。まあ、サブ武器らしいサブ武器なのかな。おっと、なぜかヘッドショットならない。がっつり狙ったんだけどね。さあ、上から、おっと、爆弾があるんで、ちょっと引いて、左を見ていく。弾がない。ちょっと右がやばい。と、ほら、出てきた。ちょっとまだね、私のエンジンがかかってないんで、あまり、いい感じには見せれないんですけどもね。なんとか特攻して、ヒールをバシバシ取っていきたいが、この距離で戦うのはきついか。おっと、弾が少なすぎる。もう5発じゃどうにもなんないな。よし。さあ、出てこい。あ、弾がもう、0発。全部の弾数も少ないんだよね。うわー、やられた。弾、何発あんだ、これ。14と30。きついな。ダメだ。もう虫の息だ。うわ、きついよー。倒しきれないんだよな、これ。あ、見られてた。さあ、全然いい成績を取れてないまま終わってしまうのか、3分の1終わって、58対64で今負けてますね。おっと、結構離されてしまう。さあ、クリアリングをしっかりしつつ、正面の敵を倒していく。うわ、見てる。めっちゃ見てる。後ろから。味方のアシスト。取っていく。真ん中から入って。うわ、なぜか出たヘッドショット。うわ、俺だけ。味方が倒してくれたからいいかな。よし、行くぜ。さあ、もうちょっと手前にスモーク投げた方がいいのかな。ほんとね、サブマシンガンを運用する上でスモークすげえ大事なんだよ。いた。目の前の敵。なんとか倒せてはいない。
よし、お前、ダメか。いやー、やっぱな、顔狙いたいんだけどね、本当は。この精度じゃちょっときついんじゃないかな、顔は。はい、リードで挟んで、奥の敵、倒していく。さあ、アシスト取って、左から入っていくが、敵がいない、目の前。うわ、ダメだ。威力が。やっぱ正面切っての戦闘は辛いんで、切り込んでいきたい。さあ、奥。いや、ほんとこれで倒せないのきついな。遠いとやっぱきついな。こんだけ当ててやっとか。さあ、進んでいくぞ。青い煙の手前から。よし、なんとか倒した。重い。弾がもうないんでね。こいつを使いましょう。さあ、後ろから来て。よし、一人やって。もう一人。うわっと、これ、こいつも弾切れか。マジか。さあ、100キルぐらいいったところで97対100でちょっと負けている。これは挽回可能だ。あー、右、右行こうかな。右に必ずいる。いた。見えてる。見えてます。あー、リロードして。もう一人いけるか。いけた。はい、挟んで。ジャンプして。おっと、なんとか。1キル。もう1キルしたい。もう1キルしたいぞ。うわ、クソエイムにも程がある。さあ、並んだ。なんかもう、こっちのチームで1位取りたいね。さあ、見えている。奥入って。うわ、2人か。さすがにきついな。うわ、離されていく。111、118。あ、赤点が手前に。なんとか。どうしようかな。いくか。一人やって。そのまま突っ込んでいく。ちょっと待って、上から行った方がいいな。上から行って、一人やって。おっと、目の前。もう一人行けるか。さあ、手前にスモーク投げて、グレネード放り込んで。おぉ、グレネード倒すけど、俺もグレネードで。グレネードって言えないんだよね、たまに。おっと、めっちゃ、おぉ、味方ナイス。ありがたし。奥にグレネード投げて、出てきたところをやりたい。さあ、一人。もう一人いけるか。うわ、見られてる。きつい。よし、追い上げるぞ。5キル差なんてすぐ肉使える。よし、持ち替えて、後ろから倒していく。上登って。さあ、一人やる。後ろからもう一人。奥、奥のやつ。倒して。あ、もう弾ない。切り替えて。横から、後ろを取っていく。一人。うわっと、リロードして。一人、二人。もう一人、奥のやつ。よーし、なんとかいける。あと二人。こっから一人来るだろ。もう一人ずっと打ち続ける。よーし、やれ。よーし。おぉ、150、149でなんとか巻き返して勝ったぞ。割と最後、しく使いすぎちゃった感もあるけど。まあ、でも弾なかったしな。はい、そんな感じで MP5 使ってみましたがね。ちょっと微妙かな。まあ、精密射撃できないからね。まあ、あくまでサブ武器として削った相手を、とどめ刺すみたいな感じの運用になるのかなって感じです。はい。